の者に力を。かの者の傷を癒したまえ。邪魔だ。訓練の成果が出たな。かの者に力を。かの者に力を。死んでお詫びを。残りの兵が放っておいても構わないだろ。デディン様、
お久しぶりです。ホーキング公。私も共に戦い、そんな。いよいよ、ええ。準備が王子。よし。このまま一気にダルシス城まで進軍するぞ。ちょっとやりすぎてしまったかしら。バルク城を攻略し、順調に進撃するレディンたち。新たな力、使いこなさなくてはな。